効果を入れれば視聴時間伸びるって言うけど、入れるタイミングわかんねえよ。で、とりあえず雰囲気で入れちゃってるあなたは、今すぐ投稿をやめてください。実は効果音って入れるタイミングを間違えると、視聴ストレスになって離脱に繋がってしまうので、今から言う3つのタイミングをまず意識してみてください。僕も初心者の時にやって劇的に変わりましたし、真似するだけで飽きない動画に一歩近づきます。1、シーンの切り替わり。こんな感じや、こんな感じ。シーン切り替わりのタイミングは鉄則です。2、拡大縮小。こんな感じや、こんな感じ。キーフレームを当てるときは鉄板です。3、句読点の後。文章に点や丸がついた後の次の文章が始まる冒頭に入れましょう。まずはこの3つのタイミングを意識して、慣れてきてから追加で他のタイミングにも入れてみて自分流を作り上げてください。